英語の t は舌の先を上の歯茎につけますが、フランス語の t は舌の先を上の歯の裏につけて発音します。このためやや音色が違います。英語は two、 フランス語は two。 次の単語を発音してみましょう。 two、 bateau、bateau、 chute、 chute。